夢ラジオ第6664回、今日は令和6年8月11日日曜日です。時刻は午後4時、横浜港北、日曜日の午後、太陽が眩しいですね。もう室温は35度みたいになってますよ。風が吹き抜けていきます。さて夢ラジオ、今回はケネディ事件と教科書倉庫ビル、こんなタイトルでお話しましょう。1963年11月の22日、現地時間ですね、11月の22日、12時半にジョン・F・ケネディはテキサス州ダラスというところでオープンカーに乗っているところを射殺されました。映像も残っています。ショッキングな映像だからあんまり見ない方がいいんですけど、残ってはいますね。で、エルム通りという通りをこう右に曲がって、そしてそれからまた左に曲がってオープンカーは進んでいたんですよ。で、そのエルム通りに面していた教科書倉庫ビル、テキサススクールブックデポジトリー、これが名前なんですよ。テキサススクールブックデポジトリー、テキサス教科書倉庫っていう、そういう会社があって、でそれの6階からリー・ハーベイ・オズワルドが撃ったと。でその6階の、まあ、外から見て一番右、外から見て一番右の窓からオズワルドが撃った。そしてこのビルは7階まであるんですね。その時ケネディ大統領がオープンカーでパレードをするっていうのは事前に告知されていたので、もうみんなが通りに出て歓迎していたんですよ。でケネディ夫妻が後ろの席に、ケネディが右で、ジャクリーヌさんが左で、その前にコナリーっていうテキサス州の知事がいて、でエルム通りを通っている時、このコナリー知事がケネディに対して、大統領のことを愛して評価していない人なんかいませんよねと後ろ振り向いて言って、でケネディが、うん、もちろんいないよ。これがケネディの最後の言葉で、この教科書倉庫ビルにオズワルドはちょっと前から雇われていて、あまり周囲の人とよく知らない、そういう従業員だった。しかもオズワルドは付き合いが悪く、誰とも喋らない、そういう従業員だったので、まあみんなある程度彼を無視してもいたんですよ。でね、なんか教科書倉庫ビルっていうと、なんかガランドのビルがあったような気がしますが、実はこのビルでみんな働いていたんですよ、結構多くの人が。でなのに、あのオズワルドは確かにこの教科書倉庫ビルに勤めてはいたんです。ちょっと前から入社してて、でそこから撃ったんですけど、これはあり得るんだろうか、ちょっと無理じゃないかと思いますね。何度も言いますけど、この教科書倉庫ビルはガランドで誰も何にもいなかったという、そういうビルではない、普通の会社ですから、みんないたんですよ、多くの人が。で12時半が射撃の時刻で、お昼の時間ですよね。でたまたまこのお昼の時間に6階には人がいなかったんですよ。でそのすぐ下の5階にはパレード見ようぜっていうふうに3人ぐらいの人が窓から外を見てた。でそれは6階でも起きれたわけですよ。
パレード見ようぜと。でたまたま6階にオズワルドしかいない、まあ、オズワルドが犯人だとしてそういう状態になった。でそこでその教科書倉庫というぐらいだからいろんな箱がこうどの階にも積まれてあったんですよ。でその箱ごと注文を受けてそれぞれの学校に送るっていうそういう会社だったんですけど、でこの6階の外から見て一番右のところから、まあ、3発の銃が撃たれた。しかもねこのエルム通りっていうのはグラシノールの方へとかなり右に曲がっているのでものすごい角度あるんですよ。後ろから撃たれたとよく言われますが、後ろは後ろでもビルから見てそのケネディの車はものすごく右にあるんですね。だから目の前にケネディの車があるというよりはかなり角度を持って右の方に車が、しかも割と速い速度でオープンカーを走ってるんですよ。たらたら走ってはいないんです。でそれに対してこのビルから3発撃って2発当てた、これができるのかと、動いてるビルにね。しかも誰も見てないんですよ、その現場を。教科書倉庫ビルの従業員たちは、で彼らね音は聞いたり聞かなかったりなんですけど、音聞いた人もああケネディがパレードやってるからそのパレードの音かと思ったらしいんですね。バンバンと音がしたけど、しかも沿道にも多くの人がいて、そしてその教科書倉庫ビルを見ていた人も数名いたんですよ。で彼らの中には銃が6階の一番右から差し出されて外へ、そしてその銃が撃つところも見た、こういうふうに言ってる人もいるわけ。じゃ誰がその撃った人見ましたか、よくわからない。まあ外からだからね、外からだから見えにくいのはわかるけど、ただそう証言してる人もいるし、あるいは銃を持った人が6階の一番右じゃなくて一番左の窓にいた、こういう証言もあるんですよ。でしかもそのこの時に銃を持ってた人、あるいは撃った人は実は白人じゃなくて黒人だったという、そういう証言もあって、だからもう当たり前なんですけど混乱しちゃってるわけなんですね。でオズワルト本人はどう言ってるかというと、ランチだから12時半で一番下のランチルームで食べてたと。でその後2階にコカ・コーラを買いに行ったと、そう証言してる。でじゃあそのオズワルトがその時間にその1階って人が多くいた場所ですから、オズワルドがランチ食べてるとこ、そのランチはちょっとした小部屋でちょっとした小部屋で食べるっていうことになってたらしいんですけど、そこにいたのを目撃した人いるか、いればねオズワルドのアリバイが証明されるんだけど、これもいないんですよ。オズワルドがそこにいましたっていう彼の証言通りね。だから今回ケネディ事件と教科書倉庫ビルというふうなタイトルでお話しておりますが、あの時6階から撃ったとなってて、外から見て一番右の窓から、けれどそこから撃つにはかなりの角度があって、また結構速い速度のオープンカーに当てるっていうのはよほどの狙撃の腕前がいる、オズワルトにその腕前があったのか。またこの6階でこの時ほんの偶然一瞬誰もいなくなったんですよ。この誰もいなくなるっていうのを事前に計算できなかったと思うんですね。誰もいないっていうのを事前に計算できない。だって現に5階では何人かの人がパレード窓から見てるんですから、たまたま5階だったんですよそれが。ってことはそもそも6階から撃つというストーリーそのものが本当だったのかと。
そういうストーリーにするためにライフルとあと薬莢を転がしといたんじゃないのか。もちろんこれは証拠がありませんから陰謀論みたいになっちゃいますけどね、あんまり強く言うと。ただ推測はして構わないと思いますよ、おかしいんだから。そしてじゃあ誰が撃ったかというと、教科書倉庫ビルじゃなくて、それこそさっき話題に出たグラシノールの丘、ここからの発砲だったんじゃないかとか、ここに怪しい人物がいたっていうのはもういろんな証言があるわけですよ。だからケネディのオープンカーから見て右の丘ですね、ここからの発砲だったんじゃないのか。教科書倉庫ビルからそもそも無理だろうと。まあ絶対不可能ってわけじゃないけど、やりにくいというか、しかもオズワルトにその腕前があったのか。そしてオズワルトは消されてしまいましたね、その3日後か4日後に。夢ラジオ、今回はケネディ事件についてでした。暑いですね。